こんにちは、リリナナです、今日はこちらの糸を使ってシンプルなバッグを作っていきたいと思います。で、こちらは去年購入した糸になるんですけども、去年何か編んでいて、で気に入らなくてほどいて、そのままもうぐるぐる巻いてしまったものになります。なのでアイロンをかけたりせずにそのまま巻いてしまったみたいで、もう本当は編む時にスチームをかけたりアイロンをかけたりして編んであげるのが一番いいと思うんですけども、ちょっと長さがあるのでもうこのまま編んでしまおうかなと思います。で、こちらはメルヘンアートさんのマニラヘンプヤーンというものになります。それの業務用ですね。で、こちらはマニラ麻が 100% のものになっていて、で 200g 500m 入っているものになるんですけども、少し確か使ったと思うので 450m、 400m 以上はあると思うんですけども、そのくらいかな、 500m はない感じなんですけど、そちらでバッグを作っていきます。で、カラーが507番のストローという色になっています。でも細編みだけのシンプルなものにしたいんですけども、シンプルなバッグを一つ持っているとやっぱり何にでも合わせやすいので、一つは今年は作っていこうかなと思います。で、かぎ針は7号針の 4mm を使用していきます。で、同じ糸がなくても同じようなものを作りたいなという方は、エコアンダリアとかでも全然大丈夫なので、お好きな糸で編んでみてください。ではまずは鎖編みを8目編んで作り目をしていきます。一度引き締めて、1、2、3、4、5、6、7、8、8目編めたら鎖一つで立ち上がります。編み地をひっくり返して上から数えて1個、2個目、こちらから細編みを7目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7で8目目で増やしていきます。一番最後の目に細編みを3回、1回で同じ目に針を入れて、針の手前から奥に糸端を持ってきて編みくるみます。で、同じ目に針を入れて、今度は針の奥から手前に糸端を持ってきて編みくるみます。で、次の目から細編みを6目編んでいきます。1、2、3、4、5、6で一番最後の一目、こちらに細編みを2回編んでいきます。1、2で、今までは一番最初の目ですね、こちらに引き抜いていたんですけども、今回は立ち上がりの線を作っていきたくないので、このまま2段目に行きます。引き抜かずに一番最初の細編みですね、こちらにもう2段目に入ってしまいます。ここに細編みを2回、立ち上がりとか引き抜き編みをしないだけなので、編み方的には普通の楕円と同じです。このまま細編み。1回、2回。で、分からなくなってしまうので、マーカーをつけておきます。1目目にマーカー。で、ここからは普通の楕円と同じです。細編みを6目。
で、こちらの角を3目で増やしていきます。1つの目に細編みを2回、で次の目から細編みを6目、1、2、3、4、5、6で最後2目残っていると思います。こちらに細編みを2回ずつ編んでいきます。で、これで2段目が編めました。引き抜かずに一番最後増し目増し目で終わって2段目が終わっています。で、こちらのマーカー、ここからまた増し目細編み1と編んでいきます。引き抜かずにこのまま隣の目に針を入れて細編みを編みます。糸を持ってきて2本取る、ここからスタートになります。マーカーをつけておきます。マーカーをつけないと分かんなくなってしまうので、ぜひマーカーをつけながら編んでみてください。で、同じ目にもう一回細編みで、隣の目に細編みを1つで、次の目から細編みを6目、1、2、3、4、5、6で、また増し目細編み1というのを繰り返します。3回繰り返しますね。増し目細編みを1回、増し目細編みを1回、増し目細編みを1回、次の目からまた細編みを6目編んでいきます。1、2、3、4、5、6で、増し目細編み1というのを2回繰り返していきます。1、2、1つの目に細編みを2回、次は1回で、また1つの目に細編みを2回で1回で、これで3段目が編めました。引き抜かずに一番最後の目まで編めたら3段目が終わりという感じになります。で、またマーカーのところに細編み、細編み、増し目、細編みで始まります。で、こんな感じでどんどん楕円を編んでいきます。増やし方は同じなんですけども、引き抜いて立ち上がりをせずに、もうすぐマーカーのところに細編みを編んでしまいます。慣れるまでがちょっと大変かなと思うんですけども、あとはマーカーをつけながらっていうのがちょっとややこしいんですけども、こんな感じでぐるぐる編んでいきたいと思います。で、もし立ち上がりなどをした方が分かりやすいという方は、全然立ち上がりをしていただいて大丈夫なので、お好みで編んでみてください。ではしばらく編んでいきます。はい、1段から20段まで楕円を編んできました。で、一瞬が132目になっています。で、だいたい横が24センチで、こちらの幅が20センチぐらいになっています。で、今回作り目を8目でスタートをしたので、と細長い楕円というよりもちょっと丸っぽい感じにしています。で、ここから増減なしで編んでいきたいと思います。で、私はずっと立ち上がりをせずに編んでいるので、次からも側面を編むときも同じように立ち上がりをせずにマーカーをつけながら編んでいきたいと思います。結構マーカーをつけたり外したりするのが大変なので、苦手な方は立ち上がりをしてもいいんですけども、ちょっと立ち上がりの線をなくしたいなという方は、ぜひマーカーをつけながら編んでみてください。では21段目から増減なしでまたしばらく
編んでいきたいと思います。はい、68段まで編んできました。でちょっと大きくて全部が見えないんですけども、だいたい横が35センチぐらいで、高さがこの状態だとペタッとした状態ですね。底の部分まで、こちらが35センチぐらいになっています。で次から持ち手を編んでいこうと思います。底が少し楕円になっているので、いろんなところから見て半分にまずは折ります。で場所が決まったらマーカーをつけておきます。もう私は大体でつけてしまいます。でそしたら真ん中を決めます。今つけたマーカー同士を合わせて、中心を決めます。でそしたらこちら何センチでもいいんですけども、私はだいたい13センチ開かせていこうかなと思うので、マーカーを中心に13センチのところに印をつけます。マーカーをつけておきます。で私の場合はこちらのマーカーがちょっとずれていたので、マーカーからマーカーまでが12目で、マーカーの隣からマーカーまでが12目、合計24目開かせました。24目開かせてだいたい13センチぐらいになっているので、こんな感じで間を開かせていこうかなと思います。で裏も同じようにマーカーから1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12目で、こちらはマーカーの隣から1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12目で、こちら側とこちら側の目数が合っているか数えていきます。で、ずれていたらこちらの持ち手の位置をちょっとずらしてあげたりして調節をしていきたいと思います。はい、では目数を揃えてきたので、こちらから持ち手を編んでいきます。持ち手はもうどんな感じでもいいんですけども、市販のものでもいいと思います。では次から持ち手を編んでいきます。でこのままぐるぐる編んでもいいんですけども、今まで立ち上がりをしていなかったので、一番最後引き抜くときにちょっと段差ができてしまうなと思うので、この時点で一番最初の目ですね、こちらに針を入れて引き抜きます。持ち手では引き抜いて立ち上がりをつけながら編んでいきたいと思います。で鎖一つで立ち上がって細編みで、こちらにマーカーをつけておきます。でマーカーの手前までまずは細編みを編んでいきます。はい、マーカーの手前まで細編みを編んできました。でそしたら持ち手を編んでいきます。で私は肩にかけるようにしたいので、ちょっと長めに持ち手を作っていこうかなと思います。お好きな長さ作ってみてください。では鎖編みをまず一つして、私は次裏山に編んでいきたいので、こちらの鎖一目目ですねの裏山にマーカーをつけておきます。わかる方は大丈夫なんですけども、わからなくなりそうな方はマーカーをつけておくといいかなと思います。ではお好きな数鎖編みで持ち手を編んでみてください。はい、鎖編み90目編めました。で私は結構長めにしたんですけども、お好みで編んでみてください。
で90目編めたらマーカーの隣の目、こちらにまずは細編みを編んでねじれないようにつけていきます。で一番最後の鎖編みの裏山に私はマーカーをつけておきます。こちらを外して一番最後の鎖編みの裏山ですね。結構裏山を取るのが大変なんですけども、私は結構仕上がりが綺麗になるので裏山を取ることが多いです。ではまた細編みを一つずつ編んでマーカーのところですね、反対側も同じようにマーカーの手前まで細編みを編ん でここから鎖編みを私の場合は90目編んでいきます。でマーカーの隣に細編みという感じで最後まで編んでいきます。こちら真ん中は外してしまって大丈夫です。鎖編みをした目数と同じ目数、反対側も持ち手をつけてあげてください。では一周編んでいきます。はい、最後の目まで細編みを編んできました。でこちらマーカーがついているところが最初の細編みの頭になります。ここから引き抜いて立ち上がりをしているので、ここにマーカーがついていた目ですね、こちらに針を入れて引き抜きます。で鎖一つで立ち上がって、で根元から細編みを編んでいきます。で次から細編みを一つずつ編んでいくんですけども、こちらマーカーがついているところ、このあたりで減らしていきたいので、一番最後の細編みの1個2個前くらいまで細編みを編んでいきます。はい、鎖編みに入る1個2個残したところまで細編みを編んできました。でそしたら細編み2目で鎖編みに入るところになるんですけども、こちらの3目を3目一度していきます。次の目に針を入れて糸を持ってきます。でこちら鎖編みに入る最後の目ですね、細編みの頭、こちらに針を入れて糸を持ってきます。あまり伸ばしすぎないように。で一番最初の鎖編みの、私は裏山に取るんですけども、これは苦手な方は裏山じゃなくても大丈夫です。マーカーをつけておいたところ、こちらに針を入れて糸を持ってきます。で 1,2,3,4 本かかっているので、これを一気に引き抜きます。でこちらにマーカーをつけておきます。で次裏山に細編みを一つずつ編んでいきます。で反対側も鎖編みのところですね、裏山にマーカーをつけたんですけども、一番最後の鎖編みと、あとは次の細編みとその隣の細編み、こちらの3目でまた減らしていきたいので、マーカーの手前まで細編みを一つずつ編んでいきたいと思います。はい、持ち手に細編みを編んできました。で鎖編み一番最後の1目、私はマーカーをつけておいたのでこちらですね、こちらにまずは針を入れます。で糸を持ってきて、で鎖編みを編んだ次と次、こちらに針を入れて糸を持ってきます。で隣の目、針を入れて糸を持ってきます。で4本一気に引き抜きます。3目一度をします。でこちらにマーカーをつけておきます。で反対側も同じように編んでいきます。まずは細編みを編んで、でこちらの細編みの最後ですね、こちらを中心に右側の細編みと鎖編みの最初の目、こちらの3目を3目一度します。
で一つずつ細編みを入れて、今度はこちら私はマーカーをつけておいたんですけども、一番最後の鎖編みと細編みと細編み、こちらの2目、こちらの3目を1目にします。でもしなんか苦手だなとか分かりにくいなという方は、一つずつ細編みを入れてしまっても大丈夫です。で3目一度をするとこう結構カクッとなるので、その方がこう持った時に自然かなという感じで、私は3目一度をしています。で一つずつ細編みを入れるとちょっと緩やかな感じにはなるんですけども、そこまでもうおかしいっていうわけではないので、お好きなように編んでみてください。では反対側も3目一度をしながら持ち手を編んでいきます。はい、最後の目まで細編みを編んできました。で引き抜いたところがあって、立ち上がり最初の細編みの頭、こちらに針を入れて引き抜きます。で次からは下の段と同じように編んでいきます。鎖一つで立ち上がって根元からマーカーの近くまで細編みをまずは編んでいきます。はい、マーカーの1個2個前まで細編みを編んできました。でそしたらマーカーを中心に両サイドとマーカー、こちらの3目、こちらで3目一度していきます。マーカーを外してマーカーがついていた右側、針を入れて糸を持ってきます。で次はマーカーがついていたところに針を入れて糸を持ってきます。で次の目、マーカーの左隣、こちらに針を入れて糸を持ってきます。で4本一気に引き抜きます。引き抜いたらまたマーカーをつけておきます。わかる方はつけなくても大丈夫です。でここからまた一つの目に一つずつ細編みを編んでいきます。でこの編み方でしばらく編んでいきたいと思います。次の目が結構ここが開いてしまうので、こう糸を持ってきたらちょっと引っ張ってあげて、こちらをくっつけてあげるように編むといいかなと思います。であと3箇所ですね。細編みを編んだところには細編みを入れて、マーカーがついているところにはマーカーを中心に両サイド、反対側も同じです。マーカーがついている両サイドとマーカーで3目一度、他の部分は細編みという感じで、こちらを繰り返しながらどんどん編んでいきます。で持ち手の太さはお好みなんですけども、私はそこまで太くせずにちょっと細めの持ち手にしようかなと思っているので、あと少しだけ細編みを編んでいこうかなと思います。太い方がいいなっていう方は太めに編んでいただいて、こちらマーカーがついているところですね、3目一度を中心に両サイド、あとは3目一度を下目、こちらでまた3目一度を次の段ではするという感じで編んでいきます。ではこちらの編み方でしばらく編んで、お好みの太さになるまで編んでみてください。はい、72段まで編んできました。で持ち手が、私は鎖編みの上から1、2、3段編んでいます。ちょっと細めにしています。これはお好みなので、もっと太いのがいいなという方は太めにしてみてください。で一番最後は引き抜いてもいいんですけども、チェーンつなぎでつなげていきます。一番最後の目まで編んだら、糸処理できる分残してカットをします。このまま糸を抜いてとじ針につけます。で一番最初の目、こちらに針を入れて、で糸が出ている一番最後の目ですね、こちらに針を入れて、で後ろで糸処理をしておきます。で他の部分も糸処理をしておきます。で最後はアイロンでちょっと編み地を整えていきたいと思います。
で、私はこのまま終わりにしてしまうんですけども、上に引き抜き編みなどを入れても可愛いと思います。お好みで編んでみてください。はい、こんな感じでできました。で、今回はタグなどをつけずにシンプルに仕上げています。で、だいたいサイズが横が35、6センチぐらいですかね、 35.5 ぐらい、そこを入れずに高さだと25センチぐらいで、ペタッとした状態だとだいたい30、こちらも5、6センチぐらいになっています。で、持ち手の部分ですね、ここからここまでがだいたい26センチぐらい、持ち手の長さが下の部分からだとだいたい56センチぐらいになっています。余裕で肩にかけられる感じになっています。で、こちらはもう全部細編みになるので、もう結構時間はかかるんですけども、一つ持っているといろいろ重宝するかなと思います。やっぱりどんなファッションにも合うし、夏には一つは持っていたいアイテムかなと思います。で、例えばエコアンナリアとかだと結構玉数が必要になってくると思うの で、なかなか同じ糸で編むっていうのは難しいと思うんですけども、例えばビニール紐とか麻紐とかだと、もうコスパも下げられて、で、一つ一玉がすごく長いので、そちらで作っていただくといいかなと思います。でも底の部分ですね、楕円を編んだ時に同じ段数にしてしまうと多分すごく大きくなってしまうと思うので、自分のお好きな大きさになるぐらい底の部分の段数を少し減らしてあげて編んでいただくといいかなと思います。同じ段数で編むと、ここがもう袋部分がすごくきっと大きくなってしまうので、そこ底の部分で調節をしてみてください。で、もちろん毛糸などでも編めるので、冬でもいいと思います。夏だと夏っぽい糸で編むと可愛いかなと思うんですけども、冬だったら普通に毛糸とかでも可愛いと思います。シンプルだから結構いろんなものに合わせやすいと思うので、もしよかったら編んでみてください。では、今回は一つは持っていたいシンプルバッグを作ってみました。何か参考になれば嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。イリナナでした。